ナミさん、お疲れ様です。そして今回の舞姫大学特別講義は、ちょっとね、一つ言葉の定義をしてみようかなと思うんですよ。で、ナミさんから送られてきた動画がですね、断捨離をすることによって年収が数倍になるっていう形だったんですけども、まあ、私もね、整理整頓っていうのは常日頃から心がけているんですよ。で、なかなかうまくいかなかったりするんですけども、やっぱりね、整理整頓されていると探したいものがすぐに見つかるんで、人生の大いなる時間の無駄をカットできるんですよね。で、何か必要なものを探すたんびにいちいち探してしまっては、その探すっていうことがね、時間の無駄に通じますし、なくなったと思って買ってみたらね、後から出てきて2つになっちゃったみたいなことも結構あると思うんですよ。で、私は常日頃から整理整頓ってものをこういうふうに考えてます。整理整頓っていうのを前半と後半に分けて、整理するっていうのはいるものといらないものを分けるというふうに考えてます。いるものといらないものを分けるんですね。そして整頓っていうのは、いるものはすぐに取り出せるところに置いておくってこと。で、そしてもう一つは、いらないものはすぐに捨てるってことなんですよね。で、すぐに使うもの、すぐには使わないんだけども、いずれ使うかもしれないものっていうふうに、必要なものの中にも、いろいろと必要頻度っていうのがまだらに分かれてくると思うんですよ。で、私の中ではね、毎日使うものと、たまに使うもの、めったに使わないものって3段階に分けてます。毎日使うものは、デスクの上に置いてあったり、目の届くところに置いてあったりしています。それは乱雑でも構いません。毎日使うんでね、すぐに取り出せて同じところに戻す。机の上に乱雑に並べてるようであっても、定物定員になってるんですよね。同じところから使って同じものに戻しますから。そして、たまに使うものってのはどうでしょうか。たまに使うものは、箱に入れて、探せば取り出せるようにしています。その箱は、中が見えるような透明の箱に入れてますね。こういった形の。そうすると透明に見て、あの箱だ、この箱だってわかるんですよ。できればラベルを貼っておくっていう手段もあります。そして、めったに使わないものですけども、これは中の見えない箱に入れて、目の届かないところに置いておきます。めったに使わないんでね。で、めったに使わない頻度が、年に1回とかね。こういったものってあるんですよ。例えば、クリスマスツリーとかね。でしょ?で、年に1回以下の使用頻度のものは、これは捨てます。必要な時に買います。でも、必要なたんびに買っていったら、お値段の合わないものとかありますよね。それから特殊なもの。必ず使うんだけど、それがいつかわからないもの。旅行用のキャリーバッグとか、こんなでっかいやつね。ああいうのは、捨てるのも手間なんで、捨てずに取っておくしかないですよね。その代わり、そういったでかいものの中には、めったに使わないものを一緒に中に押し込んでおきます。代表的なのがキャリーバッグですね。キャリーバッグの中に、いろんな旅行の小物を入れておきますね。そうすると、旅行に行く1ヶ月ぐらい前、計画をできた時に、それをバカーンと開けることによって、また再設定できるんですね。で、いつも、いつか使うかどうかわかんない。使用頻度は、本当に薄い。使わないかもしれないもの。こういったものは目の前からない。家の中にないっていう状態なんで、非常に私としては整理整頓できてるなって感じますね。うん。だから自分なりの整理整頓の定義を決めておいて、その定義に従って、あらゆるものをね、ものが100個あれば100個を分類する。1000個あれば1000個を分類する。1万個あたり1万個を分類するっていうふうにしています。で、私の場合はちょっとね、今は一戸建てでちょっと広めの家なんで、不要なものを置いておくスペースも結構あるんですよ。ですんでね、不要なものばかりを集めたオタク部屋ってものがあります。オタク部屋ってのは単なるコレクションルームです。漫画があったり DVD があったりキャラクターグッズがあったりするんですけども、まあめったに入ることはありません。ただそこの部屋に入ったら何時間でも楽しんでいられるんですよね。そういった自分だけの秘密基地を家の中に1個だけ持ってますかね。はい、そんな形でございます。ナミさん、次回も動画の方よろしくお願いします。いよいよ12月です。お疲れ様です。